ちょっとちっちゃく軽って思いますね。チーズとポテト。はい。結構口入れてバーベキューが香ります。はい。結構スモーキーな。そうですかね。さあこれはもう水を一口目二口目両方使ってますからね。やっぱりポテト上手ですね。あ、本当にスモーキーの美味しさが特徴のフルザイバーベキューソース。フルザイ。授業しか聞いたことないですけど。フルザイ。後ろめ。あ、そう、なるほど。はい、もう1個。1分。5秒までなんですね。では、バッてやってますけど、こちらの中、水分が本当に取られます。はいはいはい。チーズも感じます。チーズがあんまり感じないですよね。結構大量的にはチーズもいそうな。なんかポテトに持っていかれる。これはありかなと思います。これはもうあれですね。お手頃で。これ1個セットみたいなもんですかね。そうですね。はい、2個完食。こちらも1分5秒です。普通、こういう食べ物が小さく見えるので、めちゃめちゃ体が大きい人とかなんですけどね。そうですね。ちっちゃく見えます。あ、すみません。いや、そうなんですよ。逆になんかこういうの出すんだったら、ナゲットバージョンとか、オニオンリングバージョンとかあるんですね。来年の4月というか、この動画ではいいな作ってほしいですね。もしかしたらコラボやってほしいです。今日も先生が書いてることで、孤独ない先生の代わりに、そう、ちょっと終わりです。どうですかなんで、小田君、はい。これ5個目ですね。いや、そうですね。まだ4分ですかね、経過してるの。美味しい。まあ、なんか、ふわした瞬間にいい香りが体にいいと思うんですけど、このフェイクバーガーも変わってまして。全然。すごくコーラにそうな。はい、5個目完食。これ15、20。そうですね、次から次へ新商品。そうですね、期間限定商品とかも。はい。今、こう、アグリーバーガーという、ダブチェアグリーバーガー、ダブチェアグリーバーガー。こういうあれですけど、チェダーチーズ4枚入ってで、まあ、その、4回ぐらい入って、これが期間限定で発売されてる。それちなみにお値段は先で1340円。フェイクの3倍以上。いいと思いますね。いろいろございますね。はい、もう9キロのこれ8個です。これ14分5秒。はいな今年いきますね。35と同じやつだそうです。一つを見つけたんですけど、毎回このタイマーなくなるんですよ。多分トイストーリーみたいに置いてるかもしれない。気づかないね。そうですね。いつもここいますよ。置いてるんですけど。毎回探してる。そうですね。ライブ前にあれがなくなったんですよ。焼きちっちゃいこう。はいはいありましたね。あれがなくなったんですよ。動かします。あと上は下のものだけない。バリデルっぽいね。そうですね。コアがマジで毎回見つかってます。本当ね毎回全然違うところにいるんですよね。こういうこいつらは。はい、残り5個。次15分でクイズ。そう、11分半残ってますからね。いつものパーキンさんと違って食べやすいですね。この泡感がいいです。いつものお茶だ。そうなんで。いつもなんか一口行こうとしてるから。いけなくない。パンとパンに到達しない。そう。動作できるみたいな。ね、お父さんこれ一口いけそうです。口が空をしただけだからそういう。いいですか。これ先ほどつきました。ついてないね。ああ、やっぱもう少しの方ぐらいしかね。午前中だけで。あ、いいですよね。はい。確かに。はい。なんか言われたんですそういう風に。
普通に仕事しててでしょうね。しかも面倒な面もある。そうそうそう。僕も仕事そちらで聞いてたんですけど、中上の方に若い人が多いですね。新人先輩が連れて回ってる人がめちゃめちゃ多かったです。まあそれもそうかもしれませんね。それかもしれませんね。入社早々嘘つかれる。実は新社勉強。教師が嘘つかれる。そう嘘と見なきゃいけない。しちゃいけないんで。気をつけましょうって曲ですね。全中の仕事で立てません。確かに。残り10秒で最後13個目ですね。発言が8割の先生は何という時ですかね。そうね。嘘か嘘じゃないかわからないみたいな。確かに嘘がありましたけど。単純に余裕